皆さんこんにちは、大です。ここはですね、会津鉄道と野岩鉄道の境界駅である会津高原尾瀬口駅なんですが、今回は乗車券のみで東武特急リバティ会津に乗ってきたという動画でお届けしてまいります。東武鉄道には乗車券のみで特急列車に乗れる特例措置が設けられている区間っていうのが何箇所かあって、今回乗車する特急リバティ会津も会津鉄道会津田島駅、東武鉄道下今市駅の乗車に限り乗車券のみで乗ることができるんですよね。今回はその特例を使って下今市まで快適に移動していきます。ということでね、やってきたのは会津高原尾瀬口駅の1、2番線ホームです。で、今回使っている切符っていうのがこちらの会津高原尾瀬口から新藤原下今市経由東武日光までの特別補充券ですね、こちらを使ってリバティ会津に乗っていきます。それではね、リバティ会津が入線してくるまで少し待ちましょう。さて、1番線には特急リバティ会津128号浅草行きが入線してきましたね。こちら下今市までなら乗車券だけで乗ることができるということで、早速ね、下今市まで乗車していきましょう。乗車する際に、ね、少し段差があるので気をつけましょう。車内はこんな感じですね、結構空いてますね。ということでね、野岩鉄道と東武鬼怒川線との境界駅、新藤原までやってまいりました。この駅ではですね、新藤原止まりの普通列車と行き違いのため10分ほど停車します。
ということでね、下今市までやってまいりました。乗車券だけで乗れる区間っていうのはこの下今市までなんですよね。この下今市から先、新鹿沼、栃木を利用する場合は乗車駅からその駅までの特急券が必要となるんですよね。また乗ってきたこのリバティ会津128号浅草行きはこの駅で東武日光から来たリバティ華厳28号浅草行きと連結して発車していきます。それではね、連結作業の方とお見送りの方していこうと思います。ということでね、リバティ華厳28号リバティ会津128号浅草行きが出発していきましたね。さて、リバティ華厳リバティ会津浅草行きお見送りしたんですが、今回使ってる乗車券、東武日光まで有効なんですよね。で、リバティ華厳も下今市東武日光間に限って乗車券だけで乗ることができて、なおかつこの下今市ではなんと7分乗り換えなんですよね。ということで、この下今市から東武日光までもリバティに乗車していこうと思います。それではね、1、2番線ホームの方移動しましょう。ということでね、1、2番線ホームやってまいりました。ちょうどね、2番線に12時44分発特急リバティ会津117号会津田島行き、12時45分発特急リバティ華厳17号東武日光行きが入線してきましたね。この下今市駅で切り離しを行います。それではね、切り離しの方をちょっと見ていきましょう。さて、切り離しをしてね、前3両リバティ会津117号会津田島行き出発していきましたね。まもなく後ろより3両リバティ華厳17号東武日光行きも出発していくということで、早速ね、乗車していきましょう。ということでね、会津高原尾瀬口駅から特急リバティ会津128号特急リバティ華厳17号に乗り継いで東武日光まで乗車券で移動してきた動画はいかがだったでしょうか。東武鉄道にはですね、この他にも特例措置がまだまだありますので、皆さんも特例措置をうまく活用して快適な移動を楽しんでくださいね。ではこの動画はここでおしまいとなります。ご視聴ありがとうございました。